これは本日の主な議題となります、地質環境の長期安定性についての資料ということでございます。また、資料の3の1、そして資料の3の2でございますけれども、こちらは第1回ワーキングにて、ニューモからご提出いただいた参考資料に、これは地質環境の長期安定性と地質環境特性についての検討、この資料をもとに専門家の方々に対して意見募集を行ってまいりました。この結果1件のご意見をいただきましたので、そのご意見そしてその回答というのがこの資料の3の2つ2種類の資料でございます。また資料の4そして資料の5でございますが、これは第2回また第3回のこのワーキングの議事録でございます。ご確認いただければと思います。でまた前回までの資料につきましては、これもこれまで通りでございますけども、卓上のドッジファイルに閉じさせていただいております。審議で適宜お役立ていただければというふうに思います。次に委員の出欠の状況でございますけれども、本日は、宇都委員がご都合によりご欠席というふうになっております。まず事務局の方からの確認事項は、以上でございます。配布資料とよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。では以後の、議事の進行につきましては栃山委員長にお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、栃山でございます。よろしく。それではお手元の議事次第に従って進めてまいります。本日の会議は18時から20時の予定でございます。で本日の議題は地質環境特性に関する確認事項と地質環境の長期安定性への影響要因と対応方針でございます。で、地質環境特性に関する確認事項につきましては先ほど事務局より説明のあった通りでございます。それから地質環境の長期安定性への影響要因と対応方針についてはこれから議論を開始したいと思います。地層処分において好ましい地質環境特性に上乱を与える天然現象について本日は特に議論を行いたいと思います。その後その他としましていただいたご意見と回答につきまして取り上げたいと思います。委員各位のご協力をどうぞよろしくお願いいたします。早速議事を開始したいと思います。それでは資料1を用いてニューモからご説明をお願いします。ニューモの武田でございます。よろしくお願いします。それでは資料1につきましてご説明いたします。先ほど事務局からお話ありましたように内容は確認事項、これは1ページでございます。で2ページ以降は前回の資料、前回の資料2つございまして、それを合わせた形になっております。ちなみに2ページからが前回の資料の1つ目その1、安全機能等と好ましい地質環境特性、それから9ページからは2つ目の資料を好ましい地質環境特性に関する考え方、どちらも抜粋しております。先ほども事務局からありましたように前回の内容をご確認いただくということでこの内容を今回も準備しております。私の方から1ページの確認できたと考えられる事項について簡単にご説明いたします。1ページをご覧になっていただきたいと思います。安全機能等の観点からの以下のような好ましい地質環境特性が存在することについて、およその見解の一致を得たと考えられる。一つ目といたしまして、熱環境は地温が低いこと、それから力学場として、地圧の違法性が小さく、地圧に対して岩盤強度が大きいことや、岩盤のクリープ変形量が小さいこと。それから水利場といたしまして、岩盤中の導水勾配や透水性が小さく地下水流動が緩慢であること。化学場といたしましては、pH が中性ないし弱アルカリ性であり酸化性雰囲気でないことや炭酸化学種濃度が高くないこと。以上でございます。ありがとうございました。それでは、この本案でよろしいでしょうか。よろしいございますでしょうか。それでは、
特に、ご依存ございませんようですので、この案で意見募集を行いたいと思います。で結果につきましてはまた事務局より、ご報告願います。それでは、引き続きまして地質環境の長期安定性への影響要因と対応方針につきまして資料2を用いて入門よりご説明願います。それでは資料2についてご説明いたします。1枚めくっていただきまして1ページでございます。今回 の資料の内容でございます。1つ目、1番目が初めにということで、この中で空間スケール、時間スケールについてご説明いたします。2番目としまして閉じ込め機能に必要な地質環境に対する影響要因、それから3番目といたしまして物理的隔離性の、これに必要な地質環境に与える影響要因、それから最後に著しい影響要因となる天然現象への対応の考え方、こういう順番でご説明いたします。次の2ページでございます。一番上の箱にありますように、一つ目は今申し上げた通りでございます。今後は地質環境に影響、上乱を与える天然現象についてご審議をお願いしたいと思います。次に今回のご説明内容、若干繰り返しになりますが、閉じ込め機能を維持するために必要となる好ましい地質環境特性4つございます。これに上乱を与える地質学的な影響要因、それから物理的な隔離、この機能を喪失させる地質学的な影響要因、最後にその抽出した影響要因の中から特に影響が著しくサイト選定において回避が必要な事象の特定、特定などその対応の考え方について説明いたします。それで今回の会議のスタンスといたしまして、こういう考え方が適切かどうかご検討をいただきたいというふうに考えております。話のこれからの話の順番でございますが、そのフレームを右の表に示しております。左側が閉じ込め機能の喪失と物理的隔離機能の喪失、それぞれ2章と3章になります。これに沿って安全機能の喪失につながる著しい影響要因を特定して関連事象を抽出したいと思います。最後に天然事象の枠組みでそれを整理したいというふうに考えております。次の3ページをお願いします。空間スケールの考え方でございます。2つに分けております。1つが処分場スケール、これは比較的小さいスケール、もう1つが広域スケール、これは比較的広いスケール。処分場スケールでは好ましい地質環境特性を確保すべき領域というふうに位置づけておりまして、広がりといたしましては処分場の水平方向の広がり2なし3キロ四方とその周辺の岩盤を含む領域、これを目安といたします。広域スケールでは上乱となる影響要因を考慮する領域ということで、処分場スケールの範囲を含みさらに広範囲かつ深い領域を対象とした空間といたします。例えば水利場の検討においては処分施設を通過する地下水流動の関与域から流出域まで含む範囲、数十キロ以上での検討、これが必要だと思います。あくまでこの数十キロ以上というのを目安でございます。当然のこれ以上の場所によってはこれ以上のことを考慮する必要があろうかと思います。次の4ページでございます。今のお話を図にいたしたものでございます。青の点線が広域スケール、赤の点線が処分場スケールでございます。処分場スケールにおいては好ましい地質環境特性を確保する対象といたします。広域スケールにおいては影響要因、気候変動とか海水準変動、断層とか地熱隆起などそういう影響要因について考慮をいたします。次の5ページでございます。
次に時間スケールの考え方でございます。4つに区分しております。1つが閉鎖後直後の過渡的な期間、具体的には100年程度、あるいは岩盤に依存しまして最大1000年程度考えております。その内容は地下施設掘削前の元の還元環境の回復、これに至るまでの期間、あるいはガラス固化体の発熱量の低下、さらには地下水の回復と再灌水、あるいはその緩衝材の再灌水、これが完了するまでの期間でございます。次にオーバーパックの機能が維持する期間、オーバーパックが放射性物質の浸出を抑制する期間でございますけれども、これは1000年以上というふうに考えております。それから3つ目といたしまして、ガラス固化体が機能する期間、これも放射性物質の浸出を抑制する期間で7万程度を考えております。4つ目が緩衝材天然バリア、これによって放射性物質の移行抑制を期待する期間、10万年程度あるいはそれ以上を考えております。これを合わせますと一番長い期間、10万年程度を閉じ込め機能を維持する期間というふうに考えてよろしいかと思います。その期間を対象として好ましい地質環境特性に対する上乱となる影響要因を抽出いたします。次の6ページはこの時間スケールを表に、グラフというんでしょうか、図というんでしょうか、図にしたものでございます。右側の時間軸、縦が、天然バリアと人工バリア、先ほどの説明と若干の上下しておりますけれども、ここで上が天然バリア、下が人工バリアになっております。1の期間が先ほどの過渡的な期間で約100年程度、次の2の期間がそのオーバーパックが健全性を維持している期間、約1000年程度、それから次が3の期間がガラスが維持されている7万年程度、対数で表現しておりますので、10万年と大体ほぼ10万年ということで図では表現しております。さらに3以降は天然バリアの機能が働く期間と、そういうふうに表現しております。以上がイントロでございます。次に第2章に入ります。影響要因についての説明でございます。説明の流れはここにありますように4つでございます。まず好ましい地質環境特性、地質環境特性の条件、好ましい条件の考え方、これは前回の内容でございます。次に2番目として上乱となる影響要因と関連事象の抽出、それから3番目としてそのうち著しい影響を与える事象の特定で、回避が必要な事象は何かということ、4番目が選定における回避の考え方、これらの事象をどのように回避することが可能か、こういう流れで説明いたします。次の8ページでございます。これは先ほどの確認事項でも出てまいりました内容でございます。前回の資料からの抜粋でもございます。縦の方向で3つ項目がありますが、一番右、先ほどありましたようにその閉じ込め機能の長期、閉じ込め機能について議論するわけで、10万年程度あるいはそれ以上ということですので、この議論では右端の建設可能性の項目については今回は除外いたします。左の2つですね、ちょうど黄色で表現した内容になりますが、ここについて議論いたします。次からの説明が縦軸の環境あるいは場の順番で説明しておりますので、簡単にその内容を確認の意味でもう一度繰り返します。熱環境、地温が低いこと、力学場、クリップ変形が小さいこと、水利場、地下水の動きが遅いこと、化学場、ペーハーあるいはその A 波、さらには炭酸への隠しと、こういうような内容でございます。次の9ページでございます。1つ目の熱環境でございます。
まず好ましい特性、地温が低いこと、その条件の考え方、一つ目がまず緩衝材、これがその最高温度が長期間にわたり制限温度100度 C が考えられますが、それを超えないようにすることが必要です。それから、ガラス固化体、失礼しました。それからの3つ目のポッツになりますが、途中の、失礼しました、過渡的な期間ですね、この期間におきましては60度 C 未満が望ましいということ、さらにはそれ以降はガラス固化体の発熱量小さいということも考慮して100度 C 程度と、これらをまとめますと一番上の緩衝材の制限温度で含まれますので、緩衝材のその熱先生の可能性が高くなる温度条件、これを超える場合著しい影響を与える事象と考えるということにしたいと思います。次の10ページでございますが、上覧となる影響要因でございます。表に基づきましてご説明いたします。影響要因としては2つ考えられます。処分場の周辺における新たな熱源の移動と発生、それからもう一つが地表の温度の上昇、この2つが考えられます。主な関連事象といたしまして、1つ目の熱源の移動発生につきましてはマグマや熱水に代表される地熱活動、これが1つ目、それから断層活動に伴う摩擦熱、次の地表の温度上昇につきましては気候変動による日射量等の変化に伴う気温変化、さらには火山活動に伴う火砕流、これによる地表温度の上昇が考えられるかと思います。このうち著しい影響を与えると考えられますのは1つ目の地熱活動でございます。主な関連事象4つありますので、この順番にご説明いたします。一つ目が地熱活動でございますが、第二次取りまとめなどでは、火山周辺の地下ではその100メートルあたり5ないし10度以上の高い勾配で地温が上昇するということ、その後の地検におきましても5ないし10度パー100メートルを超える地域が国内にも存在するということが出てきております。ニューモの考え方といたしましては、こういう高い地温勾配を生じる地熱活動が発生すると地下深部の地温が高くなりますので、著しい影響を与える事象と考えます。これはサイト選定において回避することが必要と、その考え方が次の12ページでございます。第二次取りまとめにおきましては、火山火成活動、これによって熱的状態が大きく変化しうる範囲は火山の中心から数キロないし20キロ程度まで見なすことができるということ、その後の地形におきましては高い地温勾配地域は活火山の分布と極めて整合的であって、地熱活動は火山活動と密接に関係しているということとか、地熱活動も火山活動同様に過去から現在にわたっての偏在する地質現象であることとか、さらには同じく赤ですが、現在の地熱活動域は現在のテクトニクスが維持される限り大きく変わらないということ、そういうことがその後の知見として出てきているかと思います。最後のポーツになりますが、日本における活動の場少なくとも100万年程度は継続すると考えることができるだろうと、ただし中部とか南部九州では不確実性が若干ありますよということを、そういう内容でございます。次の13ページでございます。回避におけるニューモの考えでございますが、地熱活動、これはマグマの分布と強い相関があると、で現在のテクトニクスが維持される限りその分布は変わらないということ、非火山性の地熱活動も長期にわたって継続するだろうと、
これらの地域は現在においても地温勾配が高く、地下でも地温が高いと考えられます。こういうような地域の分布は文献情報や現地調査によって把握することが可能だろうというふうに考えられるかと思います。次に14ページでございます。2つ目の事象の摩擦熱でございます。これは特に著しい影響となりませんので、簡単にもご紹介したいと思います。摩擦熱、下の入門の考えですが、摩擦熱の発生、一時的であるとか、その影響範囲は断層破砕帯にとどまるというようなことですので、これは著しい影響を与える事象とはならないと考えております。次の15ページでございます。気候変動による気温の変化、これも結論は著しい影響とはならないだろうというふうに考えております。青のところの1行目にありますように、変動幅が10度程度、この程度ですと光学的対策なども実施可能だろうと考えられると思います。次の16ページは火砕流の影響でございます。これも著しい影響とはならないだろうと考えております。具体的には例えばその後の地検のところ、火砕流が来ても地下では300メーター付近で60度程度とか、その程度ですと特に著しい影響とは考える必要はないんだろうと思われます。17ページ熱環境のまとめでございます。回避の必要があるのは地熱活動でございます。これらは火山活動と関係しますの でしかも現在の火山活動は今後も継続すると考えられます。したがって熱環境に対する上乱を避けるため、火山の分布などを回避する、こういうことで対応できるんだろうと考えられます。なお地温勾配が低い領域、これは日本にも十分存在しているということかと思います。次の18ページ、力学場でございますが、これは好ましい地質環境特性は岩盤クリープ変形量が小さいことでございますが、影響要因を広く抽出するため、岩盤の変形が小さいこととして検討いたします。好ましい条件の考え方として、オーバーパックの厚さが19センチ、190ミリ、緩衝材の700ミリ、70センチなわけですが、重要なことは、下から2つ目の、変異量、断層の変異量が緩衝材の厚さ70センチを超えた場合、これは非常にオーバーパックが破損する可能性が高くなります。また緩衝材についてもその厚さを超えて先端変形を受けると、緩衝材の性能が低下する可能性が非常に高くなります。こういう場合、その著しい与える事象とみなすことにしたいと考えております。次の19ページがその影響の要因でございますが、これも表に基づきましてお話しいたします。3つございます。1つ目が地下深部の岩盤のクリープ変形量の増大、2つ目が岩盤の破断破砕、3つ目が断層変形。それぞれ関連事象として、クリープ変形ですと地熱による地温の上昇、岩盤の破断破砕ですと処分深度に達する断層のずれ、岩盤の断層変形ですと地震動による岩盤の歪み、この中で著しい影響で回避すべきと考えられますが、断層のずれ、真ん中2つ目でございます。関連事象3つございまして、この順番に説明いたします。クリープ変形、地温による影響ですが、これも結論は特に著しい影響要因とならないと考えられます。青の最初にクリープ変形、温度依存性があると認められますが、その影響は岩種によって異なるということですので、人工バリアの設計などで、などその工学的な対策で、実施することが可能と考えられます。次の21ページ目、断層のずれによる影響でございますが、
第二次取りまとめでその活断層の動き、ここにありますように1000年で 0.01 ないし10メートルの範囲で動く、それとその過去数十万年以降大きく変化していないということ、その後の知見でもこの範囲を超える事例の報告はないというようなこと、これを受けてニューモの考えといたしましては、繰り返し活動し規模の大きな活断層、それは変異が大きくその影響範囲が広いため、工学的な対策は取るのは難しいんだろうと思います。一方でそれ以外の断層については工学的な対策で十分可能かと考えられます。このことから繰り返し活動し規模の大きな活断層、これは著しい影響を与える事象と考えられますので、サイト選定において回避すべきだろうというふうに考えられます。次の22ページがその考え方でございます。第2次取りまとめで今 ありましたようなその過去でのその動き10万年程度であるとか、まあ、そういうようなこう知見、あと影響範囲、2つ目のポーズでございますが、力学的な破砕帯の幅ですね、これが数メーターから数百メーターであるということ、その周りの小断層、これが数キロ程度以内であるというようなこと、これが第2次取りまとめ。その後の知見でも日本列島においては第4期よりも古い時代に形成された断層はその後一時的あるいは繰り返し再活動しているということ、2つ目のポス第4期以降に活動している断層のうち最近40万年前以降に繰り返し活動している断層は活断層とみなすとか、マグニチュード7以下の地震では断層のずれが地表まで達することはなく、6以下では稀であるとか、影響範囲といたしましては一番下の大規模な活断層帯、力学的な影響が数百から数キロメーター、まあ、こういうような知見が得られております。これを受けまして、ニューモの考えといたしましては、過去数十万年にわたって日本 その地震断層活動ですね、過去数十万年にわたって同様の活動様式で繰り返し活動しておりますので、10万年程度の将来も同様の活動様式が継続するだろうと、影響範囲は数百から数キロの範囲だと、このようなその活断層とその影響領域を避けることで、岩盤の変形が小さいことを満足できる地質環境が選定できるだろうと考えられます。これらの活断層以外のうち現地調査などによってその存在が確認される断層の場合はその活動性を評価する、あるいは工学的な対策によって対応を検討すること、さらには断層 その活動性の評価技術、これは今後も開発を進めて精度の向上に努めることが大事だと考えられます。次の24ページ、歪みの影響でございますが、これは特に影響はないと、著しい影響を与えることはないと考えられます。下のニューモの考え方でございますが、地下の地震加速度、これは3分の1から5分の1程度、人工バリアは岩盤となって、一体となって、振動すると、まあ、こういうことから、人工バリアの設計とか工学的対策で十分取れるだろうと考えられます。次の24ページがそのまとめでございます。回避の必要性があるのが断層のずれでございます。その考え方といたしまして、若干そうですね、繰り返しになりますね、過去数十万年の活動様式で繰り返し活動しておりますので、10万年程度もの将来も継続するだろうということ、あと力学的な範囲、回避することが可能だろうと。一方で、それ以外の断層、工学的な対策、あるいは今後も技術開発の必要性、まあ、そういうようなことが書かれております。次は26ページから3番目の推理場でございます。好ましい地質環境特性としては地下水流動が緩慢なことが挙げられます。条件の考え方、処分場スケールでは導水勾配が 0.1 となる場合
それ以下ですと、その程度以下ですと、まあ、有意な影響を与えないということを確認しておりますが、逆に言うとそれ以上ですと留意が必要というふうに考えられます。広域スケールの場合ですと、地下水の移行経路となりる断層破砕帯、これが重要。さらには地理的な条件として含有量、降水量、蒸発散量、さらには延滞境界、まあ、こういうものが重要になってきます。下のその著しい影響の考え方、まあ、導水勾配が非常に大きくなる場合、あるいは割れ目が極端に密集するような場合、まあ、こういうものが著しい影響と考えられるかと思います。次の27ページがその要因でございます。これもあの表に基づきまして順番に説明いたしますと、一つ目が地下深部の導水勾配の増加、それから地下水流動経路の変化ですね、それから含有量の変化。一つ目の導水勾配の増加につきましては、主な関連事象として海水準変動に伴う海側の水位の低下、二つ目が浸食に伴う地形変化、さらには地震に伴う地下水の変化、こういうものが挙げられるかと思います。流動経路の変化といたしましては、海水準変動に伴う流出点の変化、連端境界の移動、断層のずれに伴う透水性の増加、含有量の変化につきましては、気候変動に伴う含有域の降水量の変化、こういうものが挙げられるかと思います。このうち著しい影響で回避すべきものは下から2つ目、断層のずれに伴う透水性の増加と考えられます。これもあの順番に簡単にご説明いたします。28ページが導水勾配の増加、海水準変動なんですが、これも数字が赤でこう出ておりますけれども、青のその入門のところまとめまして、5ないし150メーターの幅、海水準の変動幅ですね、これはあの工学的な対策が十分可能だろうと考えられます。次の29ページでございます。地形変化につきましても、これもあの著しい影響を与える事象とは考える必要はないだろうというふうに考えられます。導水勾配変化いたしましても、地形変化によってですね、導水勾配が変化しても基本的にその工学的な対策が可能だろうと考えられます。次の32ページ、地震に伴う地下水位の変化。これもあの第2取りまとめでは、あの一時的に変化しても、その水質とか流動、変化一時的で、数ヶ月後には元に戻るとかいうふうにありました。その後の地検、この間の地震でも、ほとんどの観測地点で1年以内に地震発生前の状態に回復している。ただし一方で4月11日の浜通りの地震、この地震は現在も継続しているということで、これはまだあの検討が必要だと、留意が必要だというふうに考えております。まあ、いずれにいたしましても、現在観測している観測の範囲、変化の範囲であれば特に著しい影響と考えることはないというふうに考えております。ただし浜通りの先ほどの湧水の件につきましては、今後も検討を進めることが必要かというふうに考えております。次の31ページでございますが、流出点の変化とか延滞境界の移動ですね、これもの結論は著しい影響を与える事象とはならないというふうに考えております。海水準変動によって青のところでございますが、広域スケールで延滞境界などが変化、まあ、処分場スケールでは地下水流量の変が変わる可能性がありますけれども、工学的な対策が可能だろうというふうに考えられます。次の32ページでございますが、断層のずれに伴う透水性の増加、第2取りまとめなどでも野島断層に伴う湧水、これはのトリチウムなどによって地表付近の地下水と考えられるようです。その後の知見で透水性、これはの上昇したようですけれども、8年以内に回復したというふうな情報、結果が得られております。入門の考えといたしまして、大きな断層破砕帯の近傍では透水性がこう変化する可能性がありますので、これは避けることが、著しい影響を与える可能性がありますので、
処分場の設置領域から回避することが望ましいと思われます。この対応は先ほどの力学場での岩盤の破断破砕での処分振動に達する断層のずれと基本的に同じ考えで対応できると考えられます。次の33ページ、降水量の変化による含有量の変化でございますが、過去の表記で降水量5ないし7割に減少する可能性があるということでございます。これも基本的には工学的対策等で著しい影響と考える必要はないのではないかというふうに思っております。次の34ページがまとめでございます。これも若干繰り返しになるかもしれませんが、回避の必要があるのは断層のずれに伴う透水性の増加、これも2つ目になりますが、これも活断層の回避の考え方に基づいて、活断層とその影響範囲を広報地域から回避することができれば、水利場に対する上乱を避けることはできるだろうと考えられます。それから次のページ4つ目、科学場でございます。35ページでございます。好ましい地質環境特性としまして、pH 極端に高い pH あるいは低い pH ではないこと、それから酸化的ではないこと、炭酸塩の濃度が高くないこと、こういうことでございます。内容的にはpH につきましては、ガラス固化体オーバーパック緩衝材、溶解度執着の、こういうものに影響があるということ、EH につきましては括弧 B でございますが、オーバーパック溶解度執着のに影響がある。炭酸塩につきましては C でございますが、オーバーパックに影響があると、こういう条件が満たされれば著しい影響を与える事象と考えることができるかと思います。次の36ページでございますが、影響となる要因としまして表でございますが、地下深部においての低い pH の地下水の流入、それと炭酸化学種を含む地下水の流入、それから高い pH 地下水の流入、酸化性地表水の流入、関連事象として右にありますような最初の2つにつきましては熱水あるいは深部流体、それから高い pH につきましては超塩基性がウルトラマフィックロックと反応した地下水の移動流入、それから酸化性については断層のずれ、このうち著しい影響を与えるのは1つ目の火山性の熱水と断層のずれ、2つと考えられるかと思います。それから次の1つ目の熱水についてでございますが、低い pH、 これは火山第4期の火山その周辺に分に限られるというようなこと、その地形におきましてもその後の地形におきましても、火道の近辺であるとか、あるいはそのさらにもう少し周囲、これが重炭酸の高いところ、非火山性の熱水についても同様の影響を考慮する必要がある、ニューモの考えといたしましては、こういうその地熱が活発なところですので、こういうところが将来的に活動した場合、pH の低下とか重炭酸濃度の上昇を招く恐れがありますので、著しい影響になるだろうと、再都市選定において回避する必要があるだろうと。その考え方におきましては、熱環境のところでの地熱活動の回避と同じ考え方で対応できるだろうと考えております。次の38ページ、これは超塩基性岩との反応、これも結論は著しい影響とはならないだろうと、つまり反応しても青のところにありますが pH が11程度、その影響は限定的だろうというふうに考えられます。次の39ページでございますが、化学場、これは断層のずれ、つまり断層のずれ、酸化性の地下水を引き込む可能性があるということですので、注意が必要だろうと。ただし青のところでございますが、
透水性が変化しても必ずしもその地下水の引き込みが発生するわけではないと、含有量とか地形に依存するでしょうと、つまりその酸化性の地下水の引き込みはある一定の条件下においてのみ検討すべきでしょうと、まあ、そういうことから条件付きで、これは一時閉居サイト選定が必要ので回避する必要があるだろうと考えられます。その考え方は断層のずれでの対応と基本的に同じ考えで対応できるというふうに思われます。次の40ページがまとめでございます。これも今申し上げましたことでございます。2つ目の方につきましては火山活動の影響の回避の考え方、あるいは活断層の影響の回避の考え方、まあ、それに基づいて候補地域から回避することができれば、まあ、化学場に対する上乱を避けることができるということでございます。次に3章でございます。物理的機能を喪失させる現象、これはもう前回前々回で議論いたしましたように、マグマによる処分所の直撃、それと隆起侵食作用に伴う処分所の地表への露出、この2つが考えられます。42ページでございますが、これもすでに議論したことだというふうに思いますので、もう簡単にしたいと思いますが、マグマが処分所に直撃して地表に噴出する、したがってこれは一時閉経ですので、回避サイト選定において回避する必要があるということでございます。その考え方が次の43ページでございます。火山活動には偏在性があるということが非常に重要なポイントでございます。10万年程度の将来については過去数十万年程度、それでの検討に基づいて将来を考えるという手法が有効だということ、さらにはテクトニクスの考慮とか、まあ、物理探査によってマグマの存在の有無を確認することが重要というのが第2取りまとめでございます。その知見におきましてもプレートの配置運動様式、これは対極的に安定であるということとか、フロントの分布も対極的に安定であるということ、2つ目のポツでは廃湖域におきましてはホットフィンガーの現象があるというようなこと、3つ目のポツでは西南日本においては火山フロントが不明瞭であるということ、ただし中国山地日本海側の地域に火山活動は限定されているというようなこと、まあ、そういうことが新しい知見かと思います。44ページがニューモの考え方でございます。プレート上面、これがこれ上面が100メーター、100キロ、100キロよりも深いところでマグマが発生すると、火山活動の場合偏在していて今後も活動は継続すると、新規の火山活動の発生については異なる領域の有無の存在の有無の確認が必要、さらにはマグマ発生のメカニズムによる将来予測の予測、まあ、こういうようなことで地域を回避すれば直撃を受けない領域が存在すると考えられます。次の45ページが侵食でございますが、これも侵食はドカブリを減少させ、処分場が地表まで露出する可能性がありますので一時利益を与えるサイト選定において回避の必要があると考えられます。次の46ページがその考え方でございますが、大きな隆起速度、これは周極断層山脈あるいは逆断層地帯からなる山地やさらには地震隆起をする海岸で認められるというようなこと、さらに大きな侵食、これは隆起が激しい山地中心部とか地震隆起海岸で限られる、で多くの地域では10万年あたり50メーターかそれ未満、隆起沈降の速さですねというようなこと、その後の地形におきましても多くの地域において、隆起速度が10万年あたり50メーターで以下であるというようなこと、さらには、プレート運動が支配しておりますので隆起沈降やそれに伴う侵食が継続性のある現象であるというようなこと、隆起速度が一緒に、一定になったのは遅くとも10万ないし数十万年前以降であるというようなこと、まあ、こういうのが新しい知見かと思います。
入門の考え方47ページでございます。著しい隆起速度、著しい侵食作用、周極山脈、逆断層地界からなる山地などで認められるということでございます。あとその隆起、沈降、侵食、これはの継続性のある現象でありますので、まあ、こういうところを回避することによって、隔離機能喪失を避けることが可能だと考えられます。なお沿岸部の場合、合わせて海水準変動に伴う、まあ、海水面の低下などの侵食量も合わせて考慮することが必要かと思います。48ページがそれをまとめたものでございます。枠組みは最初の初めにのところで示したものでございます。簡単に紹介いたしますと、縦で見ていきますと、火山火成活動につきまして地熱、あと深部流体とかマグマの処分場への貫入、地表への噴出、地震、断層では断層のずれ、あるいはずれに伴う透水性の増加、さらには透水性の増加による酸化性地下水が入ることとか、隆起侵食につきましては処分場の露出、海岸部では正しい海水準変動の際の侵食も考慮する必要があるだろうと考えられます。で、次に簡単にサイト選定における回避の考え方をまとめております。49ページ、火山火成活動、回避の対象となりますのがマグマの加入噴出の痕跡の周辺、さらには著しい熱および熱水ガスの影響が及ぶと考えられる領域、まあ、こういうものが対比の対象、考え方として地熱は火山活動あるいは非火山混岩帯と密接に関係ある、今後も少なくとも数十万年程度は継続するだろうと。ただし新規の火山活動の発生、これはマグマの発生する深度において高温となる領域の有無の確認が必要、さらには発生のメカニズム、こういうのが予測に有効と考えられるということかと思います。次の地震、50ページでございます。地震断層でございますが、回避の対象は繰り返し活動し変異の規模が大きい活断層、それと分岐の発生の可能性が高い領域、回避の考え方として、既存の活断層、過去数十万年にわたって同様の活動様式で繰り返し活動しておりますので、10万年程度の将来もその様式が継続すると考えられるかと思います。影響範囲は数百メーターから数キロ、なおこれらのうち現地調査によって存在が確認されるもの、これは活動性の評価あるいは工学的な対策、それが重要だと思います。さらに評価技術、今後も技術開発を進め精度の向上に努めることが重要かと思います。51ページ、隆起侵食でございますが、回避の対象、これは隆起速度が著しく大きな地域、まあ、主として、それらは周極山脈とか逆断層地界からなる山地だと考えられます。これらを回避するということ、なお沿岸部の場合は、その海水準変動の侵食も考えることが必要ということかと思います。次の52ページは、特に著しい影響ということではないかというふうに考えられます。ちょっとだいぶ時間過ぎてしまいましたが、説明以上でございます。はい、ありがとうございました。それでは今、説明していただきました委員のご意見に対する対応方針につきまして、ご意見がある方はネームプレートを立ててお願いいたします。小峰委員お願いします。スライドというかこの資料、2のですね18ページ目なんですけども、最後の青い部分に書いてある結論というかですね、ニューマさんの、まあ、見解はとはそんなに大きなんかそれは変わらないんですけども、ちょっと気になった点がですね、好ましい条件の考え方で、ポツが 1,2,3,4,5 番目ですか、5番目なんですが、ただし変異量が緩衝材の厚さ700ミリを超えた場合には、まあ、破損する可能性がある。でそのごめんなさい、7番目あと8番目ですね、緩衝材についてもその厚さを超えて線断変形を受けると
まあ、緩衝材の性能が低下する可能性が高くなるということなんですが、まあ、この文面を読むとなんかあの、700ミリじゃなくてですね、600ミリぐらいなら OK というふうにも読めるような気がするんですけど、実はその緩衝材の設計の中には緩衝材の一番大きな役割というのは、まあ、バリア性能ですよね。要するにその緩衝材を通って、天然バリアも通って、まあ蛍光被曝するときに、まあ、クリアランスレベル以下になるとかですね、まあ、まあ、いろんなそういう考え方で設計されていると思うので、そういう意味では緩衝材はそのバリア性能を保持する厚さは担保してないといけないと思うんですよね。だからそのこれは単純に力学的な話だけを、力学というかですね、なんというかな、強度論的な見解を述べているようで、まあ、要するにその実際にはその厚さが、その時間を稼ぐための厚さが保持されていないといけないと思いますので、なんていうんですかね、そういうことですね。だからちょっとこの書き方がですね、厚さを超えてというか、そのやっぱりバリア性能が保持できない以上な変形が起きてしまうとまずいというふうに記述すべきなんじゃないかなというふうに思います。以上です。はい、お分かりいただけましたか。ここではですね、まず前段5つ目のポッツはまさにここに書いてある通りで、緩衝材の厚さ700ミリを超えれば直接その炭素鋼オーバーパックに、ストレートに当たるということで、ここはまあ700ミリで、最後の、厚さを超えて先端変形を受けるとというのはですね、仮に超長期を考えたときに、まあ、オーバーパックの閉じ込めが終了し、でなおかつその、緩衝材の中で、核子が閉じ込められているような状況を考えたときには、そこにその、緩衝材をベントナイトが先端変形をすれば、当然その、緩衝材中の核子の閉じ込め機能は当然著しく低下するだろうということをもう含めて、こういう書き方をさせていただいて、今小峰先生おっしゃったように、当然その緩衝材の厚さが薄くなれば、当然その機能は減るわけでございます。それはその通りでございまして、その極端なケースとして、厚さを超えて、先端破壊される場合にはより一層著しい影響が出るだろうとということで、極端なケースを書かさせていただいたということでございます。ただその、そういう極端なケースに至る前に、まあ、いわゆるバリア機能が維持できなくなれば、まあ、処分施設としては機能しなくなるので、ですよね。だから そこの方、そういうふうに書いた方がいいような気がするんですよね。そういうふうにというか、なんていうんだろう。要するにこんな70センチも動か700ミリも動かない前に、まずまずいことが起きる、バリア機能の観点からまずいことが起きますよね。バリア機能として例えば緩衝材がですね、40センチぐらいは最低なきゃいけないというのであれば、動く前に処分シナリオからはずれてしまいますよね。それも私言ってるんですね。当然その核酸場の厚さが薄くなればですね、当然その機能は当初見積もりよりも下がるということでございます。はい、すみません、ちょっと補足させていただきますとですね、バリア機能が なくなる限界点っていうのをですね、例えば単一のその排気体に対してですね、これ緩衝材がこの厚さ以下になれば危ないというふうに言うことは必ずしもできないと思いますね。つまり、こういう評価をする場合はですね、処分所全体で何本やられるかということがまず問題になって、でそのやられた範囲がですね、まあ、例えばこれ4万本の処分場だとしますと、その
仮にですね数百本だと仮にしますね、その場合は、完全にその今小峰先生おっしゃったような緩衝材の厚さがなくなったとしてもですね、全体の性能に影響を与えない可能性もあるんだと思います。ですから表現としては常にその緩衝材の厚さがこれぐらいなければいけないってことではなくて、あのまあちょっとこの書き方は誤解、あの先ほどおっしゃったように誤解を与えるようなところも ややあるんですが、あの極端なケースとしてこうなった場合は特に注意しなければならないという意味で書かれたんだろうと思います。で例えばですね、あの緩衝材の厚みが完全にゼロになったと仮にしたとしてもですね、オーバーパック外側の各種の溶解度は地下水の還元性が保たれていればそのガラス硬化体の表面とそれほど変わらないわけですね。で緩衝材の厚みの分だけ拡散抵抗が大きいんですけれども、それがなくなったとしても全体的にあのその外側には地層はありますし、そういったことを加味して判断しないと、厚さがあの何ミリ以下、何センチ以下になるからダメと必ずしもそういう意味ではないと思うんですね。ですから表現としては、そういうふうに一律何センチ以下にならなきゃなったらまずいとというふうに言う必要は必ずしもないと思います。あのまあ、私はそういう材料設計する側の立場なので、まあ、ある前提条件に基づいて、厚さなりですね設計しているわけで、例えばその、まあ、極端な話だからその厚さは必要ないとなったら、じゃあ緩衝材は何の観点から設計したらいいかっていうふうになってしまうんですよね。だからあの多分梅木さんがおっしゃったのは多分その全体の性能から見て問題がないといういわゆる小差っていうんですが、小差の観点からはそうだということなんでしょうけども、やっぱりその設計でこう保証されているものは、まあ、工学技術者としていれば守るべきだということは一つあると思うんですね。はい、おっしゃる通りです。設計の段階ではですね、当然あの力学的なあのバッファーになるとかですね、科学的なバッファーになるということで設計値は決めないといけないんですね。で この場合はですね、あのそういった条件が満たされたケースを、まあ、想定するわけですけれども、 その場合においてはですね、必ずしも設計値が維持されてないと性能が維持されてるっていうわけではないと思います。つまりこういう評価はそういう設計値がむしろ失われた時にどうなるかということに着目すべきであって、そうなった時にあの安全性が維持され、そうなった場合でも安全性が維持されるっていうことで考えればですね、必ずしもそのある特定の数の、まあ、特定といいますか、その処分場全体がですね、あの活断層でズタズタになるっていう言えばですね、4万本全てってことになりますけども、あのそうでなくてある特定の数だけやられちゃった場合にはですね、そこで、ある範囲内で、緩衝材が仮に設計値をロスしてもですね、全体の性能としては収まっていればですね、それは許容できると、そういう判断をすべきではないかというふうに思います。すみません、まあ、ここは地質処分、まあ、地質系のワーキングだと思うので、まあ、またいずれ設計とか調査の時が来ると思うので多分そこまでちょっと先ましたかもしれませんけど、まあおおよそ考え方は理解したということでいいと思います。はい、それでは、次徳永委員お願いします。渡辺委員が今のことに関連してですか。はい、私の本来の発言は後ほどにします。今の件は若干本日の資料でちょっと明確にしていただきたい、詳細はこの後の陣張り のセッションでやるというふうに理解していますが、6ページのところ、まあ、5ページと6ページに時間スケールの話がございまして、でその処分場の多重バリア機能の中でそのどの時代スケール時間スケールにおいて最も準拠するというかそれに依存するのかというのがご説明されています。それで今の議論はですね、多分丸三の期間ないしはそれ以降というここを確認したいんですが、大体
オーバーパック1000年ちょっと、それからガラス硬化体7万年で、それ以降は要するに人工バリアがない状態で、その裸で排気体というか、放射性元素が岩盤に入っているような状態でスタートするっていう、それがあの3以降の期間ということになりますね。それで今の話で、その緩衝材が何なんだっていう議論が後ほど出てくるんですが、この5ページのところで緩衝材に頼っている期間というのが明確に定義されてないんですよね。というか、あるいは一番下 のところで、天然バリアと同じような扱いで、まあ、先ほど梅木さんもおっしゃいましたように、まあ、地層もありますしというのと同じ定義で、まあ、3以降の期間に人工バリアの機能が全て失われた段階で、まあ、地層と同様の機能を期待するというようなお話に私は見えます。でもしそうでないんであれば、ガラス硬化体のに頼る期間というところとは区別してですね、緩衝材が、まあ、機能を発揮するというか依存する期待する期間というのをこの5ページで書いておいていただかないと、後の方になってその緩衝材の幅がずれると緩衝材の機能がなくなるのでっていう議論がちょっと理解できないというのは全くその通りと思いますので、要するに地質としてはですね、この丸三の期間の前に緩衝材に頼る期間があるのかないのかということを今の議論のまとめとしてはぜひご指摘いただければと思います。以上です。よろしいですか、まあ、説明。そうです、6ページをご覧いただくと、緩衝材につきましては人工バリアの各種の移行抑制という観点では、まさにそのここでいう3の期間以降ということになります。ただそれ以前の1曜日2の断面ではここに書いてございますように、まあ、地下水流動をすなわち人工バリア、まあ、オーバーパックガラス硬化体へ移行するその、地下水の流れを緩慢にさせるとかですね、緩衝効果を期待するとか、まあ、そういうことで、緩衝材の効果を期待する。ですから期間の 1,2,3,4,3 以降について各段階ごとにそれぞれ、主な緩衝材に期待する効果というのは違ってくるということでございます。でしたがってここに示しましたタイムスケールの概念では基本的に、この通りでよかろうと考えています。今小峰委員がそのご指摘になられて、その設計のところでですね、いろいろ緩衝材の厚さとか決めるんですけれども、まあ、その時にその厚さを決めたことによる機能っていうのがどういうところにあって、それからその移行抑制のところでそのどういうその緩衝材に対する機能が求められているかっていうのが若干混乱していろいろ話があると思いますので、これはその、もう一度きちんとその辺を説明してもらった方がいいかと思いますね。その設計の時になぜそういうふうにして決められて、その後実際にその移行抑制の時に求められている緩衝材の機能というのはまた違った形で求められていますので、それを全体としてその梅木さんがさっきご説明になったような形で安全評価に持っていくんですよということが、なかなかそのちょっと混乱していることがあるかと思いますので、それは少し次回にでも整理してご説明いただければと思います。